皆さんこんにちは。日本語ポッドキャストのりゅうです。お元気ですか？リスニングプラクティスシリーズでは、日本語能力試験 N3、N2 レベルの方向けに、ポッドキャストをお届けしています。このシリーズでは、私の日常生活や日々思っていることなどについて、ざっくばらんに話していきますので、ぜひ、日本語のリスニングの練習に活用してください。それでは今日も日本語を楽しく勉強していきましょう。それにしても日本は最近とても暑いです。7月の初めまでは曇りの日が多くて涼しかったのですが、梅雨が明けてから一気に暑くなりました。地域によっては気温が40度を超える場所もあるそうです。私が住んでいる地域でも35度以上の気温になるので、とても暑いです。さらに日本は湿度が高くて蒸し暑いんですね。まだまだこれから8月、9月と暑い時期が続いていきますので、乗り越えていけるかちょっと心配です。皆さんの住んでいる地域ではどうでしょうか？もし日本に旅行に行きたいと思っている方がいたら、夏に来るのはあまりおすすめできません。とても暑くて体力がすぐになくなっちゃいますからね。春や秋の涼しい過ごしやすい時期に来るのがおすすめです。日本は今とても暑いので、なかなか外に出かけることができていません。先週末もちょっと出かけたんですが、あまりにも暑すぎて、ほとんどの時間を室内で過ごしていました。最近暑いせいか、ちょっと食欲もなくて体調があまり良くないです。朝起きるのもちょっと辛いんですよね。もちろん暑さのせいもあるかと思いますが、ちょっとした悩み事があります。今私は日本で事務の仕事をしています。オフィスワークですね。で、今の仕事を始めてからだいたい4月から働き始めたので、だいたい4ヶ月しか経ってないんですけど、ちょっと今の仕事が辛いんですよね。そして私はもともと小学校の先生を目指していたんですが、なかなか日本の先生はとても忙しすぎて、その夢は諦めて今の事務の仕事をしています。とは言っても今の仕事も結構大変です。皆さんが今している仕事、残業はありますか？残業とは、決められた時間を過ぎて働くことです。これが基本的に私の仕事は毎日あります。今はあんまり残業時間は少ないんですが、多い時期は毎日3時間ぐらいしていました。そういった残業が原因で、日々自分の好きなことや趣味に充てる時間がとても少ないです。今私がやってみたい仕事は、日本の子供たちに英語を教える仕事です。私は今 YouTube で日本語を勉強している皆さんに動画をお届けしています。その一方で私は英語を勉強することも好きです。そして子供たちに何か教えることも好きです。これを活かして子供たちに英語を教える仕事ができたらなと思っています。実は明日、私の上司に仕事を辞めることを伝えたいと思っています。上司とはあまり喋ることがないので、とっても緊張します。何かを始めることも大変ですが、何かをやめることを決めるのもとても勇気がいりますよね。皆さんにはこんな経験がありますか？もし怒られたらどうしようとか、仕事を辞めることができなかったらどうしようとか、そういった不安な気持ちでいっぱいです。本当はこんなに考えすぎなくてもいい問題なのかもしれませんが、ちょっと考えすぎてしまう性格なんですよね。実は私は今まで
いろんなバイトをしたことがあります。一つ目は農業のバイトです。太陽に照らされながら暑い中でトマトやナスを収穫するアルバイトをしていました。とっても大変でした。あまりにも暑すぎてめまいがするくらいなんですよね。だから野菜の収穫はできるだけ朝早くに行います。それでもだんだん時間が経ってくると暑くなってくるんです。すごく体力的にきつかったですが、とても楽しかったです。休憩時間に農家の方の家族が冷やしたスイカを用意してくれて、それを一緒に食べたのが思い出です。体は辛かったですが、とても充実したアルバイトだったと思います。そして二つ目は家具を運ぶアルバイトです。お客さんが注文した机や椅子などの家具をお客様の家まで届けるアルバイトをしていました。注文が入ったら倉庫に行っていろんな家具をトラックに入れるんですね。そして先輩のドライバーさんが配達先の家まで運転してくれます。これも体力的にとても辛かったです。でもトラックの中はエアコンがかかっていて、すごく涼しかったですね。トラックのドライバーのおじさんはみんなタバコを吸っていました。だからすごくトラックの中がタバコ臭いんですよね。体力面では辛かったですが、休憩中にコンビニにドライバーさんが寄ってくれて、ジュースやアイスを買ってくれたことを思い出します。とても辛かったけど、楽しい仕事だったと思います。皆さんは今までどんな仕事をしたことがありますか？またその仕事は辛かったですか？それとも楽しかったですか？それに比べると今の仕事は体力的には楽なんですね。でもいろんなスケジュールや締め切りがあってなかなか心が休まりません。ついつい仕事が終わった後も家で仕事のことを考えてしまうんですよね。なので今の仕事はね、もう辞めたいと思っています。でも辞めるのにも勇気がいりますよね。でもいつかはこの仕事を辞めないといけないと思っています。そして辞めるのであれば、できるだけ早くに辞めるのがいいと思います。なぜなら人生は一度きりしかないからです。そして時間は無限にはないからですね。だから明日私は上司に仕事を辞めるということを伝えたいと思います。正直やっぱり怖いです。別に殴られるわけでもないし、怒鳴られるわけでもないのに、なんだかずっと不安なんですね。だからその不安を乗り越えるために、仕事を辞めた後、どんなことをしたいかについて考えたいと思います。先ほども少し話しましたが、私は仕事を辞めたら3つやりたいことがあります。まず1つ目は、この YouTube 活動にもっと力を入れるということです。今現在約90人にチャンネルを登録してもらっています。そしてさらに多くの人たちに日本語の動画をお届けしています。時々高評価やコメントをしてくれる人もいます。いつもすごく嬉しいです。皆さんのコメントや高評価が動画投稿の励みになっています。そして自分がやっていることが誰かのために役に立っているということをいつも実感できています。だからこれからもっと多くの人たちに日本語の動画を届けて役に立ちたいなと思っています。まだまだ動画の編集が下手なのですが、もっとわかりやすく、そしてためになるような動画を投稿していきたいと思っています。いつも皆さん動画を見てくれてありがとうございます。皆さんの応援が本当に嬉しいです。そして仕事を辞めた後にやりたいこと2つ目は、今までやったことのないような仕事をするということです。今やりたいのは子供に英語を教える仕事です。
私は外国語を勉強することが好きです。英語を約6年間ぐらい勉強しています。まだまだ流暢に話すことは難しいですが、それでも楽しんで勉強をすることができています。ただ今の事務の仕事を始めてから、なかなか勉強する時間が取れず悩んでいました。だから今の仕事を辞めて、ある程度自由な時間が取れるようになったら、もっと英語の勉強や外国語の勉強をしたいなと思います。そしてその勉強したことを使って、子供たちに英語を教えたり、海外に旅行をしに行ったりしたいです。そして仕事を辞めた後にやりたいことの3つ目は、もっと多くの時間を家族と過ごすということです。最近私の家族が亡くなりました。とても悲しいことだったのですが、それまで忙しくてあまり会えていなかったんです。大学の勉強や仕事を理由になかなか家族に会っていなかったんですね。今は家族と離れた場所で仕事をしていてあまり会えていないという状況です。会えなくなってから思うのは、やっぱり家族と過ごせる時間は大切だったなということです。普段一緒にご飯を食べたり、休日に出かけたりっていう時間が当たり前だと思っていたんですが、とても大切な時間だということに私は今気づきました。仕事を辞めた後はもっと家族との時間を過ごせるようになったらいいなと思います。そして一緒にいろんなところに旅行に行きたいなと思っています。もちろん日本の中も素敵ですし、海外に行けたらそれも楽しそうだなと思います。こういったことを考えていると、だんだん仕事を辞めた後のことに対して少しポジティブな気持ちになってきました。もちろん不安もありますが、明日はしっかりと上司に仕事を辞めますということを伝えたいと思います。いつも動画を見てくれてありがとうございます。皆さんのチャンネル登録や高評価、コメントがいつも励みになっています。これからも皆さんの日本語学習の役に立てるように頑張っていきますので、よろしくお願いいたします。ちょっと最近忙しいので、動画があまり投稿できないかもしれませんが、よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。